皆さんこんにちは。生態闇の水口です。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。泉大津市から見えた30代の男性の方ですね。ストレートネックって言われていて、肩こりとか首の痛みとかもあります。で、朝起きた時にも肩こりとか、あと首の痛み、あと腰痛、痺れ、疲労感もありますね。で、ちょっと口呼吸になっていて、いびきの方が出ているとのことです。ちょっと低反発の枕とか綿の枕とかちょっと柔らかい枕いろいろ使っているようなんですけれども、どれもちょっとしっかり頭支えられませんし、高さも合っていないので、結構朝起きた時にしんどいんではないかなと思います。特にこういったストレートネックって診断されている方ですね。実際ほとんどストレートネックっていうのは別に病気でも何でもないので、ただ頭の方が前に出ているような状態ですね。そうなると、例えばレントゲン取る時に首がまっすぐに見えたりするんですけれども、本当にレントゲンの取り方一つでも変わりますし、例えばこう横向いた時にね、ちょっと顎引いてくださいとか、それでレントゲン取る時にちょっと猫背気味になってしまったりすると、もう首がまっすぐになったりとか、まっすぐ見えたりとか、あと首が逆に後腕ですね。本来前腕にこうなってるのが後腕にこう見えたりとか、そういうのもありますので、あんまり本来なら気にしなくてもいいです。ただ上向いた時とかに首に痛みが走るようであれば、かなり状態としては良くないので、そういった場合はちゃんと枕の方ですね、特に選んでもらった方がいいと思います。こういった首の症状出ている方は枕の方を正確に合わせてあげる必要がありますので、ちゃんとこう1ミリ単位で合わせてあげて、寝返りとかも楽にできるようになると、こういうコリとか痛みとかそういうのがね、だいぶ軽減していくと思いますので、ストレートネックとか悩んでいる方ですね、言われた方とか、また一度ご相談ください。